はい、おはようございます。ラスカルでございます。今日はですね、群馬の超有名店でありますラーメン芝浜さんのオンラインショップから冷やしラーメン、こちらを今回10食ほど購入させていただきました。なので今回はね、こちらのラーメンを使っていろいろ自分でトッピングをしながら食べていこうと思います。今回のセット内容なんですけれども、具入りスープが1つに自家製麺が1玉入っております。スープや具材の湯煎をせずに麺を茹でるだけなので、早速作っていきたいと思います。そしたらまずはじめに玉ねぎをみじん切りにしていきたいと思います。みじん切りの方はね、こんな感じで完成いたしましたんで、今回はちょっと辛みを抜きたいので、一瞬ね、水にさらしていきたいと思います。続いては、こちらのみょうがを切っていきたいと思います。そしたら続いて、こちらの三つ葉ですね。こちらも切っていきます。三つ葉もこんな感じで完成でございます。続いてはネギですね。今回使っていくのはね、白い部分のみになります。輪切りで、よし、こちらも完成でございます。昨日からですね、ちょっと仕込んだトッピングもございまして、まずこちらが味玉ですね。今回はあんまり卵の方に色をつけたくなかったので、白醤油をベースに漬け汁を作っております。で、こちらが肩ロースと、鶏ももの低温チャーシューでございます。こんな感じで低温チャーシューの方も準備完了いたしました。はい、そしたら今日もね、麺を茹でるのに寸胴を使っていきたいと思います。よいしょっと、重たい。お湯が沸くまで待機でございます。本日もその間にこちらをいただきたいと思います。今日も絶好調にうまい。そしたらお湯が沸く前にまずスープの準備をしたいと思うんですけど、今回はね、まあもちろんすり鉢を使うんですけど、それプラスね、比較用に普通の丼も使って1、2枚も作っていきたいと思います。はい、ということで今完全にお湯が沸いてきました。で、麺の方なんですけど、こんな感じ、やばい、10玉本当に芝浜さんは、まあね、麺もめちゃめちゃうまいので、あー楽しみでございます。で、一応茹で時間は2分から3分ほどってことなんで、まあ、今回冷やしってのもあって、間を取って2分半ほど茹でていきたいと思います。よし、OK。 で、茹でてる間は今回もしっかりと菜箸して回してあげてください。はい、 OK。ボールも使ってた。で、これ締めるときにね、しっかりと麺同士をこすり合わせてぬめりも取ってあげてください。そしたら盛り付けに移りたいと思います。いい歌、すごい麺量ですよはい、ということでこちら特製の冷やしラーメン完成いたしましたので、向こうの部屋でね、食べていこうと思います。はい、ということで今こちらの部屋に戻ってきました。いや、これすごいな、見比べるとサイズ感の違いがやばい伸びる前に早速食べちゃいたいと思います。いただきます。こちらの方からいただきたいと思います。
めちゃめちゃうまいぞスープも麺もすごい。あのスープは基本的にカツオ系とか煮干しが香ってるね、すっきりとして飲みやすいんだけど、コクがすごい。麺もねこんな感じで細麺で、表面もかなりツルツルしたタイプなんですけれども、それでも香りとか甘みが十分に感じる。うん、これがね柴浜さんのチャーシューでございます。よいしょ。すげーしっとりしてる。ちょっと自家製の味玉も今回ね、かなり茹で加減が辛くなっちゃったんで、パッカンはなしで。でかいな。改めて見るとでかちょっと続いてこの大きい方も、冷たくてすごい食べやすいしね、何人前でも食える気がする、うまい。で今回麺が多かったから若干ね、そのスープから浮いてる部分の麺もあったんだけど、またね使ってない麺もねすごい香りがいいんだよね。うん、小麦のこの風味がねめちゃめちゃ爆発してる。今日途中の味変とかが特にないからさいつにも増して無言で食べてる気がするんだけど、いいのかなこれ。もうめちゃめちゃうまくてうまくてね、なんか黙っちゃうんだよね。さすがにねこの量は多かったかもしれない。結構ねお腹には溜まっている。そしたらそろそろこの子をいただきます。でももう結構麺もなくなってきちゃったな。寒い。いや、あ、よいしょ。さすがにね、この量食べてると体が冷えすぎて、ちょっと上着を持ってきました。寒い。今こんな感じで麺と
チャーシューとかのトッピングは全て完食でございます。でももったいないんで。はい、ということで今すべて完食し終わりました。はあ、ごちそうさまでした。いや、芝浜さんのね、この冷やしラーメンめちゃめちゃ美味しかった。動画なのにもう黙々と食ってて、俺喋ったかなって思うぐらい集中してね食べちゃいました。これからの季節ね、気温も上がってきて暑い日も多くなってくると思うんですけれども、こういうね冷やしラーメンはねすごく合います。トッピングにはついてないんですけれども、まあ、みょうがとか、あときゅうりも細切りとかにしてね、こう体温を下げるようなお野菜たちも入れたりするとね、よりね暑い日に合うような一杯になるかと思います。こちらのねメニューの方は、あの芝浜さんのオンラインショップの方で購入ができますので、ぜひぜひそちらもご覧ください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。